はいどうも、カーパ園長です。じゃあね、久々に、別に面白くもなんともないんですけども、クワン国クエー罪の話でこのね、名物役者じゃないな、キム・ロジャースさん、ジム・ロジャースさんでしたっけ？でもキム・ロジャースさんですよね。久々登場の、よっと思ったらね、なんか韓国クエー罪に絶望みたいな話をし始めちゃって、オンやあんだけね、このキム・ロジャースさん、ね、半島だ。ね、もう日本はオワコンだと。これから半島だと。ね、統一されたらなめんなよ、みたいな。そういう調子だったじゃんね。全然なんだよね。冷てえなあっていう話からの、目覚めてみれば、後進国、ユン政権財政危機みたいな。ユン政権の財政危機っていうよりは、ね、ムン政権の後始末もしなきゃいけないからね、別にユンさんにこの同情する意図は全然ないんですけども。いいや、とりあえずじゃあなんでキム・ロジャースさんそんなおかん盛りなのか、ちょっと見ていきましょうかね。これあれです。この間発表された空売り禁止ですかね。あれをふざけんなっつってんですよ。確かそうだったと思うんですけど、ちょっと見ていきましょうかね。韓国が、要はこのコロナとか、なんかこの災害とか、なんかこのパンデミックとか、なんかそういう、全世界的にこのなんかもう、ひっくり返ったような、大きなこの事件、ね、あるじゃないですか。世の中的に、そういうの。だから例えばこの直近だとこのコロナ禍、コロナ初期、の同じぐらいのレベルの崩壊がもう始まっていると。韓国でね。で、その崩壊になんか群がるこのハゲタカっていうのかな。いわゆるこの外国投資家ですよね。に対して、要はこの禁じ手を発動したんですよ。だからやっぱこの空売り禁止ですよね。韓国が株式の空売りを11月6日から、24年6月まで、結構長いですよね。来年の6月っすよ。まだ禁止すると。で、韓国金融委員会が5日に発表したので、ルールや制度の積極的な改善を図るんだって。で、この FSC か、韓国金融委員会とやらが発表文では、来年6月30日までに、韓国200種のこの株価指数と、コスダック150指数の構成銘柄について、要はこの、なんていうのかな、借りる株、だから空売りによるこの、いわゆるその取引が、空売りが禁止されると。で、説明があったんですよね。なんかこの用語の説明みたいなのはちょっと省きますんで、ね、なんかこの興味がある人は個人的にね、ご自身で調べてみてください。で、この韓国は新型コロナウイルスのパンデミック、世界的大流行期に導入した株式の空売り禁止措置について、21年5月に、良質構成銘柄を対象に解除してたんですけど、これをね、だからこのキム・ロジャースさんがけしからんと、おかしいと、お冠なんですよ。じゃあこのロジャースさんがね、なんつってるかちょっと見ていきましょうか。ジム・ロジャースさんがね、韓国経済に絶望していると、馬鹿げていると、メジャーな国際金融の中心地にはなり得ないと。あんだけもうなんかね、半島ワッショイ、ね、このかましていたのにさ、日本に唾吐きながら。どうしちゃったんね。で、韓国の金融当局がね、さっき言った通り、この6日から来年6月末までの 8ヶ月間ですよ。韓国国内の株式市場に上場するすべての株式の空売りを禁止したことについて、海外の証券市場専門家の多くが、外国人投資家が韓国証券市場をもう信頼しなくなる、そういうふうにこの否定的なこの見解を示しているんですよね。もちろん反対の人もいると思います。反対というか、否定の反対だから賛成か。で、アメリカ、エクソン資産運用のカン・ウォンモアナリストっていう人が、6日、ブルームバーグとのインタビューで特定銘柄の株価を加熱しているということを示す方法、空売りがなくなったことにより、韓国株式市場は世界の舞台で長期的な信頼性を失うだろうと語っていたと。
で、株式市場リサーチ会社スマートカルマホールディングスのブライアン・フレータスアナリストも、韓国の個人投資家たちが好む銘柄で、バブルが形成されるだろうと言った。空売りには一部銘柄の過熱現象を緩和し適正な株価に向かわせるという準機能があるが、このような役割が不可能になるということだと。で、ここでこのね、ロジャースホールディングスが出てくるんですけども、世界的な投資家であるロジャースホールディングスのジム・ロジャース会長も、報道機関とのインタビューで、韓国政府の空売り禁止措置はミステイクだ。このように馬鹿げたことを続けているため、韓国はメジャーな国際金融の中心地にはなり得ないと強く批判したそうなんで。まあでもこの人がそう言うってことは、結果的には OK ってことなのかな。でも韓国の判断だからな、そもそもが。で、ブルームバーグはまた、空売り全面禁止措置が来年4月の総選挙を前に決定されたという点にも注目していると。空売りは外国人機関投資家にだけ有利に働くという個人投資家の不満を韓国政府が選挙前に聞き入れたということになっていると。で、今回の空売り禁止が韓国証券市場のモルガン・スタンレー・キャピタル・インターナショナル、先進指数編入に、否定的に作用するという指摘があると。で、ロイターは、市場関係者らは、韓国が MSCI 先進国、MSCI ってさっきのモルガン・スタンレーなんちゃらかんちゃらね、に編入されるために取り除かなければならない要因の一つに空売り規制に関する不確実性を挙げたと報じているっていうことなんですよね。まあ、なんかあんまりこういう、この辺のこの売買、ね、この株式とか、なんかこういうのこの興味ない人はなんか、ふにゃって感じだと思うんですけど、大丈夫です。僕も基本的にはふにゃって感じなんですけど。まあでも簡単にね、これはもう韓国の、別にロジャーズさんのこの肩持つつもりはないんですけど、これは韓国のこの自爆っていうのかな。いくらこの株価がね、このなんかイスラエル、ハマス、ね、パレスチナ、あの辺の影響でこの急落したからって、これはちょっとやりすぎですよね。だから先進国指数へのね、この組み込みは諦めたっていうことなんですかね。だって普通に考えて今それをやるね、だって国内本当にマジでガチでやばいですって大声で叫んじゃってるようなもんですからね。だからつまり現物を売れってことですよね。でこのショートセル、ね、この株価形成の重要な一要素じゃないですか。だから主要国のこの証券市場だったらほとんどまずありえない規制でしょ。だからキム・ロジャースさんも言ってましたけど、韓国経済、韓国の市場がね、一流にこうなりきれない、なりきれないどころかもう三流のままだっていうことの動かぬ証拠って言っていいんじゃないですかね。だからどうせだからね、もう資金ももう総撤退、引き上げたらいいんじゃないのね。さて、じゃあ続き、後半サロンの方ではね、ムン政権のこの負の遺産ですか、の後始末をさせられているユン政権の財政危機、ここから見ていきましょうかね。マイナススタートだからな。今回は以上です。